セイコーのヒストリカルコレクションローレル。セイコーが発売した国産初の腕時計ローレルの復刻版です。言わずと知れた国産のキングブランド。セイコーはその昔、国産メーカーとして初のクォーツを引っ提げ、スイス時計業界を震撼させたことでも有名ですが、自社製の機械式時計にも強いこだわりを持ち、現在も多くのファンに支持されている名門ジャパンブランドです。本品は1000本限定で2000年に発売された復刻モデル。文字盤は美しいホーローダイヤルです。全数字のアラビアインデックスに、ハンドはカシードラルと呼ばれる先端がひし形をしている珍しいバリエーションです。スモールセコンドが良いアクセントになっています。ラウンド型のミドルケースはやや小ぶりな32ミリフォルムです。ベルトは専用のスエード、バックルは SS です。時の流れを感じる貴重な一品。あなたの日常にクラシックな趣を添えてくれると思います。コンディション、ダイヤルは目立つ傷などもなくグッドコンディションを維持しています。ケース、裏蓋も軽いスレ程度で、こちらも綺麗な状態です。ガラスに傷等はありません。ベルトは軽い経年変化がありますが、使用感は少なめです。操作方法。リューズでゼンマイを巻き上げます。引いて回すと針が動いて時刻調整ができます。付属品、内箱、取扱説明書、保証書、タグです。日差はタイムグラファー計測でプラスマイナス30秒程度に収まっています。ご使用環境によっては多少の姿勢差はあるかと思います。ラグ幅は12ミリ、ケース径は約32ミリ、リューズ含まず縦ラグからラグまで約37ミリ、厚さ約11ミリのメンズサイズです。時計の外観コンディションや精度など詳細は概要欄にリンクを貼っていますので、ぜひご覧ください。またお気に召しましたらチャンネル登録もよろしくお願いします。時計の委託、アンティーンウォッチマンがお送りしました。